こんにちは、はるです。今日は満音地区を紹介したいと思います。満音地区は本殿の隣のエリアにあって、最近おしゃれなカフェとか、なんだろう、レストランとか増えてるみたいで、結構韓国でも人気なので、そのエリアを紹介したいと思います。今から行きたいカフェがあったんで、そこに携帯見ながら行こうと思います。2軒目の行きたかったカフェ到着したんですけど、これもすごい並んでて入れません。そういうわけでカフェは息白いけど、もうめっちゃ寒いんですよ今。だからカフェはまた次回にして、今日は満音市じゃんだけレポートします。ごめんなさい。みんなパンに並んでるの。韓国はあのカレーパンみたいなやつのことをコロッケのと言います。あとかな、1個食べる。ホットクゲット、シベリアホットクいただきます。ふわふわなんかすごいもちもちふわふわ、普通のと違う。なんでこんなパンパンなんだろう。もっとほっとくって平たいじゃん。パンパンだよ。おいしい。シベリアホットクおすすめ。これほっとく食べるとき蜜が垂れるから気をつけてね。最初は誰でもやるよね。やけどする。そう、誰でもやけどするよね。ホットク完食したので、次のなんか食べたいと思います。息が広い。あ、3000ウォンのコップのやつがいい。この3000ウォンのコップのやつにしよう。カンプンタッカンジョンって何。カンプンギナ中華。中華パエリタッカンジョン。チーズ果物タッカンジョン。お餅も入ってる。お餅。
優しい香り。なんか可愛いやつ来たね、うん、フラットホワイト、うん、フラットホワイトとイチゴオレンジ。オレンジなんかあんまうまくいかなかったな。今平日の昼間だけどカフェめっちゃ混んでて行きたいとこ両方行けませんでした。なんでカフェマンウォンのカフェ編は今度またやり直したいと思います。今日はただマンウォンシジャンでほっとくとタッカンジョ食べただけになっちゃったけど、まあそんな感じでブログでした。アニョン。